あのさっきしたメーカーさんのお住まいじゃなかったかなとは思うんですけどね、まあ、やっぱり10年来ましたら、大体やっぱりもうネジが傷んできたり、あの色が当ててきたりしてですね、大体皆さんこうお手入れ考えていかれるんですけれど、あの奥様ご主人様としては、まあ、今後のお手入れっていうのは頭には置いてはいらっしゃいますよね。もちろんあの今何かその考えてらっしゃると思ってのお電話ではないんですけどね、私どものこの塗料が先日っていいますか、あの 昨年ですね、あの新しく開発できた新しい塗料になるもんですからね、あのこの塗料を使った実績をもうなんとかこう工事を作っていきたいまして、今こちらじゃないんですけど、杉っていうご存知じゃないですか。杉、そちらで今工事させていただいてるんですね。まあ、あのこの地域にもぜひとも作っていきたいのがあるもんですからね、あのこういったお住まいのことを考えていかれる中心はやっぱりご主人様にいらっしゃるんですか。ちらっとこうお伝えをしてみていただくわけにはいかないでしょうか。全然今は何も考えていませんので、あの当然ね、そのお考えがあると思っておりませんのでですね、見て聞いていただいてもやっぱりもうちょっと先にするよっていうことになるかもしれませんしですね、でそれとやっぱりいずれにしても遅かれ早かれお手入れする時期がやってくるということなんです。で、まあ、必ずその時の役に立てるお話でもございますし、決してこう無駄になることでもありませんしですね、ご主人様にお伝えいただいてですね、こんな会社からこんな電話があったということをですね、そしてそれとお電話で本当に失礼なんですが、ご主人様がいらっしゃるときにですね、お電話でお話できたらなとは思ってるんです。改めますのでお伝えだけしてみてもらえんでしょうか。そうですね、はい、でも今ないと思いますけど、当然もうね、タイミングよくお考えのところがあればそれはね、びっくりする形ですのでね、私ども考えていらっしゃる方はもう営業で、ね、どうですかっていうお伝えさせていただく形になりますし、これから考えていかれるであろう方にお伝えしたいんです。申しますのがこの塗料も従来とはもう全然違う新しい塗料になるもんですからね、ましてや大悟様のお住まいなんかはもうこちらの地域で多分地の方でよく皆さんが知ってらっしゃるお住まいになるんじゃないかなというのがあったものですからね、もうぜひ一回お伝えいただいて、まずはそのどんなもんか見ていただくかいただけないか、そこのところをですね、ご主人様とご挨拶ができたらと思ってるんです。一回奥様にご迷惑にならんようにお電話させてもらいますので、まずは一回お伝えしてみてください。はい、ありがとうございます。私新日本技研の林田と申します。手元に資料が今ちらっとないようなこと言ってらっしゃいましたよね。そうですね、ですよね、まあ、やっぱり突然のお電話でかかってきてもですね、お伝えしよう思ってもなかなか難しいと思うんです。で一回資料をこれから作って送りますのでね、ご主人様の机の上に置いていただいて、この会社から電話があったよということでお伝えしてみてもらえるんですかね。よろしくお願いいたします。はい、失礼いたします。ごめんください。